走行中のタイヤは接地面ではたわみ、離れると元に戻る運動を繰り返します。元に戻るとき、タイヤにはわずかな時間的遅れが生じますが、回転速度が遅いときには元に戻る余裕があります。しかし回転速度が速くなると、完全に元に戻らないうちに接地するため、無理な力がかかり、接地部の後ろに波ができるようになります。これを波打ち現象、スタンディングウェーブと呼んでいます。スタンディングウェーブが起こると、タイヤの転がり抵抗は急激に増加し、そのためにタイヤ内部の温度も急上昇して、タイヤは破壊してしまうので非常に危険です。